が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。電車とホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。電車とホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。電車とホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。電車とホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。お子様には特にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。電車とホームの間が空いておりますので、足元にご注意ください。